皆さんこんにちは、ヒデです。いつも動画をご視聴いただきありがとうございます。BK シードレス、定食3年目内、9月16日の様子になります。今日はですね、現在の様子がどうなっているか、袋を開けて確認してみたいと思います。ちょっと前回開けたのはですね、8月の終わりだったかな。その段階ではですね、色が全然来ていませんでした。9月も中盤になりましたけども、今どうなってるか確認してみたいと思います。じゃあですね、いくつかサンプルで袋の方を開けて様子を見ていきます。はい、袋の方を開けてみましたが、まだこんな感じですね。いやー厳しい。9月の中盤を過ぎて、こんな感じ。ようやく色が入ってきたかな、というところですね。このあたりはまだ、緑色。で、こちらですね。こちらに、だいぶ色が入ってきてます。厳しいですね。今年も真っ黒にはならないかもしれません。はい、こちらはですね、薬害がひどい房ですが、まだ色が入ってませんね。そしてちょっと劣化してます。これもシャインマスカットと同じでしょうね。この薬害の部分がどうしてもやっぱり劣化しやすくなってしまっている。そんな印象ですね。あとはですね、なぜか BK シードレスはですね、劣化するとですね、その実だけ先立って赤くなります。なかなか厳しいですね。こんな感じで、劣化してない実もあるんですけどね。こちらもそうですね。こういう形でね、なぜか劣化した実だけ赤くなるっていう、なんとも微妙な状態ですね。ですね、去年も BK シードレスは色づきがよくありませんでした。で、その原因としてですね、去年は無摘粒でやったと。で、この一房あたりの粒数がですね、下手をすると50から70ぐらいあったんですよね。その関係もあるのかなぁと思って、あとは劣化がひどかったっていうのもあって、今年は摘粒ベースでやりました。しかし、それでも色が来ないと。一応ですね、房の数は去年の2倍。ただこの総粒数ですね、木、一本あたりの総粒数で言うと、去年と同じぐらいじゃないかなと思います。それにもかかわらず色が来ない。何が原因なんでしょうね。これでもまだ、つけすぎなのか、あるいは他に原因があるのか、ですね。一応、うちの畑だと黒系ブドウでピオーネ育てているんですが、ピオーネはね、全然色づくんですよ。もうすでにね、黒くなってます。去年もピオーネは色づきが良くて、BK シードレスは色づきが良くなかった。なんでしょうね。確か BK シードレスはですね、黒系ブドウが色づきが悪くなった中で着色がいいという話だったんですけど、なぜか去年今年と色づきが良くないです。こんな感じでですね、3年目の苗ということで、やはりですね、房をつけすぎなのかもしれないんですけど、BK シードレスは結構放散性があるって聞いたんですけどね。もっと数を減らした方が良かったんでしょうか。あと考えられるのはですね、
この薬害の影響がやっぱ出てるのかなっていうところと、もう一つはですね、今年の甲殻期が終わって軟化期に入るタイミング、そこが異様に暑かったんで、朝と夜の寒暖差っていうのがほぼほぼないような状態が続いてました。その影響もあるんでしょうかね。ここ一週間ぐらいでですね、だいぶ涼しくなってきまして、朝晩は。日中はですね、30度超えるんですけども、夜は20度近くまで下がる。そういう日がようやく来るようになって、なんかそれに合わせて色づいてきてる気もするんですよね。しかしですね、ピオーネの方はもう8月に入ったぐらいには色づき始めてるんですよ。で、BK シードルスもですね、その頃には色づき始めてくれないとおそらく真っ黒にはなんないんじゃないかなという気がします。あとはですね、このビニールハウスの天井が低すぎるのが原因なのかもしれません。ビニールハウスの天井が低いことで、ずーっと暑い状態が続いてしまっているのが原因なのかもしれないですけどね。あとは、苗の当たり外れですね。どうしてもですね、苗の個体差によって色づきにくい木っていうのはやっぱあるみたいで、プロの農家さんでもですね、同じ畑で同じ品種、同じ仕入れ先の苗木にもかかわらず、なぜか特定の木だけ着色しない。まあそういうこともあるみたいなんで、なかなか難しいですけどね。ちょっと来年はですね、このハウス一旦ばらして、屋根を高くして、また雨よけをつけるつもりなんで、それでまた変わるかなという気はするんですけどね。それでも色づかないんなら、もしかしたらね、苗の当たり外れ、あるいは、うちの畑の気候に BK シードルスの着色条件が合ってないか、そういうことになるんじゃないかなと思います。ただですね、去年は、無敵流でやった影響でこの時期にですね、実がパンパンになりすぎてめちゃくちゃ劣化したんですよね。それを取り除いた結果ですね、このなんていうんですかね、実同士がですね、支え合うことができなくなって、どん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 脱流していくという状況が起きていたんで、まあその結果ですね、早めに収穫をしていたんですが、今年はですね、摘粒をしてますんで、こういう劣化した実をですね、随時取り除いて、結構木の上で待てるかなとは思います。まだこんな感じでですね、水軸の方も陶熟が全然進んでいないような状態なんで、やはり房をですね、つけすぎなのかもしれないですね。皆さんこんにちは、ヒデです。いつも動画をご視聴いただきありがとうございます。BK シードです。定植3年目内の10月4日の様子になります。はい、現在の様子はこんな感じですね。よいしょ。はい、こんな感じでですね、今年も着色かなり苦しんでいた BK シードレスですが、9月の終盤になって一気に色が入ってきました。はい、こんな感じですね。本当にね、9月の中盤までね、緑色だったんですけども、こちらはですね、袋を外したんですよね、9月の後半に。で、様子を見たらですね、1週間経ったら袋を外したものとそうでないもので色にかなりの差が出ていたんで、よいしょ、こんな感じでですね、ちょっと収穫を予定している房から袋を外しています。
はい、こんな感じでね、ようやくですね、ほんとこの辺りはだいぶ黒くなってきました。今年は真っ黒の BK シードレス取りたいなーって思ってたんですが、いやはや暑すぎたんですね、やっぱね。ですね、まずね、色づかなかった原因として3年目から房をつけすぎ、まあ、これは間違いなくあると思うんですが、総粒数的には去年と同じぐらいの粒なんですよね。房の数は2倍になったけど、よいしょ、摘粒をしたのでこんな感じで、ですから木全体の粒数としては去年と同じぐらいだったということになります。でも本当に色が来なかった。とにかくですね、今年は暑すぎたのかなって思います。この9月後半に入ってね、夜の気温が下がってきてから一気に色が入ってきたのを見る限りではそういう感じなのかなと思いますね。この袋を外したものとそうでないもので色が違いが出るっていうことなんですけど、これがですね、1週間ほど前に袋を外した房で、よいしょ、これがですね、一昨日ぐらいに袋を外した房です。まだね、こんな感じ、色が乗ってません。あっちもそうですね、あんな感じ。あれは昨日外しました。で、こちらが1週間ぐらい前かな。ちょっと逆光で見えづらいな。はい、こんな感じ。こっちはだいぶ黒くなってますが、こっちはまだまだこんな感じですね。で、袋を外して色づいた原因なんですけど、当然日光もあるとは思うんですが、やっぱね、夜の気温だと思うんですよね。この袋をかけた状態だと、なかなかこの中が気温が下がらないのかなと思います。今もこんな感じで西日がガーンって入ってきてはいるんですが、このうちのビニールハウスはね、天井がとにかく低くて間口も狭いんで、よいしょ、まあこんな感じですね。この枝のすぐ上に天井がある、そんな状態なんで、昼間はとにかく暑いですし、夜もね、なかなか夜温が下がらないのかなと思います。まあでもそれが分かってきたんで、来年以降はまたちょっと対策考えられますかね。うん、味の方はね、何個かもう収穫して食べてるんですが、美味しいんですよ。例によって去年と同じなんですけども、例によってさっぱり系ですね。甘いんだけど酸味があると、そして後味がいいぶどうです。で、今日はね、一応ちょこちょこ早取りして味見はしてたんですけども、収穫してですね、いろいろね、糖度を測ったり試食、あとはまた去年やったみたいにね、収穫後の栽培の振り返りなどもやりたいと思いますんで、何個か収穫していきます。はい、で、まず1個目はこれですね。この人だいぶ色が入ってますんで、この人を収穫したいと思います。こっちは薬害がひどいけどね、こっちが正常な状態ですね。これ1個、あとはそうですね、どれにしようかな。はい、これはですね、ジベレリン処理していない房なんですよね。こちらもね、まだ色づきそんなんでもないんですが、ちょっと比較のために収穫していこうかなと思います。じゃあ今日はこの2つですね、収穫します。BK シードレスを収穫しました。はい、こんな感じですね、今年は。うん、やっぱ薬害の汚れが目立ちますが、まあ房としてはね、結構いい感じになったのかなとは思いますね。うん、摘粒をしてですね、ほぼほぼですけども巨峰とかピオーネとかそちらに準拠するような形ですかね。ただこの
車ですね。車の数が少ないので、これ見てもらうとわかりますが、上が1、2、3、4、5ですね。上の3車を 5粒適流して、その下が4と3で作った房になります。いい感じですね。房の形はね、悪くないなと思います。かなり重いけど、500はあるでしょうね。粒の大きさも去年よりでかくなってますかね、これは。去年が確かね、14グラムだったので、今年はおそらく15グラム超えてるんじゃないかな。こんな感じでね、紫色からまた黒に今なりつつあるみたいな状態ですね。こちらがですね、満開からほぼ120日ぐらいになるのかな。6月の頭に満開になったんで、6、7、8、9、ちょうど4ヶ月ですね。になります。まだまだ水軸の方も青いですし、この枝の根元のところがね、ちょっと倒熟してきたぐらいなんで、まだ木の上で置いとけますかね。BK シードレスはね、結構脱流が多い品種らしくて、ですからある程度密集棒にした方が持ちがいいということで、今年はそんなイメージを持って房作りしてみましたが、確かにね、去年はね、9月の後半に入ってね、あと劣化が多かったんですよ。劣化が多くて、劣化した実を取り除くとそこから房が崩れていくみたいな感じでしたが、今年はね、9月後半の劣化はほぼありませんでした。途中ね、台風が来てとんでもないことになりましたが、それでも劣化はせずに行ってくれましたね。いい感じ。色以外はいい感じ。はい、あとこちらがね、ジベレリン未処理の房になります。まだ色が乗り切ってないですね。で、やっぱね、ジベレリンした房と比べると実は全然ちっちゃいですね。で、ちょっと大きなデラウェアみたいな、そんな感じ。ところどころにね、なぜか大きい実があるんですけど、なんとなくこれ隣の房をですね、地べ処理した時に飛沫が飛んだのかなという気がしますね。ブルームがすごいね。ちょっと触ってまだらになってしまいましたが、かなりブルームがつく品種ですね。ベタベタ触っちゃってツルツルしちゃって、あんまり見栄え良くないですけどね。はい、というわけでね、今回は BK シードレス2房ですね。ジベレリン 100ppm 一発処理の房と、こちらジベレリン無処理の房ですね、両方持ち帰ってですね、試食食べ比べやっていこうと思います。まだまだね、 BK シードレスの方は木の上に房が残ってますんで、随時ね、収穫しながらどこまで色づくのか見ていきたいですね。本当はね、8月の頭ぐらいにはもう色づき始めててくれないと真っ黒にはならないのかなという気はするんですけどね。はい、それでは今日はこのくらいで。いつも最後までご覧いただき本当にありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。それではまた。バイバイ。